はい、こんにちは、ドクターベノムです。本日はアマングアスをやっていきます。インペーラーシーンの映画ですね。やったー、ウェーイ、やったー、ファンファン。ちゃんと聞いてくださいね。スラッガーという役職がいます。こいつは範囲キルができて、ちなみにキルされた死体も残りません。マジ範囲キルができるクリーナーみたいなものです。ただし死体が飛んできたっていう情報は落ちます。なるほど。死体が飛んできた方向は分かるので、それに気をつけてください。カモフラージャー、はい、カモフラージャーはみんなのスキンが灰色かなになって、誰が誰だか分かんなくなる能力です。イビルゲサ、こいつはいつも通り役職を当てたら抜ける役職ですね。村側がシェリフ、占い師、シールダ、ナイスサイエンティスト、ナイスネコマタ、技術者、ファンやスターです。第三陣営がジャッカル。今回のジャッカルはサイドキックを作れます。ジャッカル本体が死んだら次ジャッカルになるみたいな狂人みたいなやつですね。 あとパブロフの犬もいます。結構陣がいっぱいいるので、シェリフとかはガンガンキルしていかないと勝てないかなという感じなので、やっていきましょう。なるほど。よし、いくと。はい、ワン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 。まずコノさんを探すところからだな。そうなの、ナッシー。そうだよ。じゃあ俺が見ててあげるから、ナッシーが白だということを証明してあげるから。ほんと？うん。海や、俺がアモンガスのレッスンしてやるよ。レッスン1、カモフラージュ中は動くな。レッスン1、ここにいるな。右が暇人、左がアリエヌ、右上がコノ、わかるか。真ん中が俺。すでに周りの状況はん、あー、紅茶だったわ、今しなくて。うん。何して、トモスくん。ほほ。頑張れ。トモさん、ナッシーの犬になってください。トモさん、待ってー。トモさんから VC の V の反応もしなくなった。いや、言うて、何も起きてない。あ、あ、なんかさ、左にいたよね、今。いなかった？じ？見てない。うわ。誰だこれ？こんにちは。こんにちは。ペニガキが犬にしてほしいんだって。ナシに頼めば。ナシに頼めばいいじゃん。これ、あのじ、これどうなの？ナシ。あ、ペニガキ。いいよ。ペニガキワンと言いなさい。ワン。いや。ナッシーは、ナッシーは、にゃん。何言ってるの？待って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 、めちゃくちゃきつい言葉出てたぞ今。なんかきつかったな今。あの、ちょ、何気が直したの誰か、あれ、アリエヌさんじゃない？左、俺左にいたよ。とりあえずあの輝いてる人抜いてもいいんじゃない？あの輝いてる、輝いてるぞ。まあ残してもいいし、情報残すと、あの武器庫あたりでウミネさんと走ってたんで、なんかそういうあたりだけ。はい、ウリゲスは確か4回抜けるから、まあ、あの長月に使ってくれ。ダメダメ、使いたいなら使ってもいいし、使わないなら使わないで。もういろんなとこ行って情報の話したくないから、とりあえず一減らすよ。でももう早く、はい、紅茶、紅茶どこ、どこだろうな。紅茶は見てないな。右側の人に右側直したのが紅茶、多分。うん、紅茶いなかったな。え、紅茶右側にいたってことは、まあ、左側に紅茶がいて、パタパタ通って右側来てるはず。あ、うん、そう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 、そう瞬間に構えた。あれ右から誰か来たよな。で、俺は来たけど、あ、ヘルスカじゃね、なってたから俺はできない。右から来たよね、ヘルスカ。いや、白人するわ。来てない来てない来てない。右から来たの俺、リリだ。右から来たのは俺だけど、俺来た時にはまだなってたから。ヘルスカどういう動きしたの？ありえない。ごめんごめん、俺の間違いかも。ベントに入ってる人が誰かいる。全然見てない、何も見てない。だから右側のベントか、普通に右側で梯子降りて殺しに行ったかも。あー、右側確定なんだ。まあ、ディーディーが出てる。紅茶が右側にいたんでしょ。アリーヌ誰いるの？これ、これヘルスか。お早い早い。俺の勘違いと思ってた。俺間違えてる。俺ディーディーとヘルスか間違えてる。ヘルスかどういう動きしたの？ヘルスかどういう動きしたの？とりあえずでもこっちに直してた。ヘルスか来てないですもん、そのヘルスか左直してて、で、その後宿舎前の方らへんで話してたの。宿舎は？はい。はいはい。声遠っ！声ちっちゃっ！動きは動き？ずーっと下にいたかも。ずーっと下。ディーディーと会ってるじゃん、デイキンスで。
ったね、あったね。あ、いたね。じゃあ一応できるけど、そんなでもできんじゃん。割とダッシュでいかないと無理だから。カモフラージュでシリンぐちゃぐちゃだから、お前だ。よくわかんないな。俺はできない。DJ お前が殺して自分でボタン押したんだ。俺が、俺が俺のアンサーだ。そもそも直せないから無理で。俺が俺のみんな誰に入れた？わかんない。もうほぼインキャ…え？あれ？あれ？あ、じゃあ DD が…あーナイス！ DD がやったんだ。 DD、DD ナイスだな。あいつ村のために動いてくれたぞ。 DD 素晴らしい。行くぞ。メロムさん、メロムさん、こっち。ああほら、お前人狼だろ。長月今日も輝いてるね。うわあ！いやいや、やばい。ああ終わったー。もう今俺ウミネと一緒にさプルレルごっこしてたのに。え？おおお？え？お？なんかそれどころじゃなくない？あ、長月も死んでる。待て、逃げ。え？みなん、あ、スラッガーか、スラッガー、スラッガーだ。紅茶が死んでディーリーつって、ベノムと誰だっけ、ノジェゼの下へ上がったから、このペニガキなし長月が吹っ飛ばされてる。なんだっけ、ちょっと考えてる。あと何役がいるんだっけ、インポスターが2人と、ジャッカルって2人？ 1 人？インポスター2人？インポスター3人じゃない？あ、でも終わってないか。いやいや、違う、コーチがインポスター。ああ、ああ。で、多分 DD が減ってたのか。減ってた。カモフラージュ入ったよね、最後。カモフラージュ入ったから、カモフラージュ入った。入った。カモフラージュとその畑ですか。オッケー。ジャッカルは一人なの、これ。総数は。ジャッカルがフレンズ作ってて、死んでなかったら、そいつは生きてるはず。ジャッカルが DD だったら作ってるんじゃないこれ。ジャッカルフレンズだ。この騒動で吹っ飛んでなければ。じゃあ、人狼2人とジャッカルの可能性もあるね。バリじゃん。マス、はい。お前だろ。お前がジャッカルと友達だろ。僕、あれです。イビルいないから役出していいよね。えイビルいるかもしれないから。あ、ちょっと待って、いや、ちょちょ、いや、待って、スラッカーいて、コーチが死んでて、そう、で、スラッカーいて、カモフラージュも入ってるから、いいな、生役いいから。俺、ハンバーガー。え？ハンバーガー屋だよ、ハンバーガー。おさん？本当ですか？本当。ずっとハンバーガー作ってた、俺。例の？契約なし。クルーね。みにゃ？そのクルー。多分、こいつらだろ。この2、もしかして。お前ら何も役思いつかなかったろ。でも、イーキャレンセ、俺さ、ね、イーキャレンセ、俺はさ、ミーティングルームにいたよね。あ、そうだ、だからお前は、あれじゃねえ。スラッカーどこで来る？今、カモフラージュ。ヘレスカかウミニャだと思う。コミサボルにいた人たちが気づいて。いや、俺じゃない、ウミニャ、ウミニャ入れる、ウミニャ入れる。いや、やめて、これやばい、これやばい、これやばい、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 ナイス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 。いけ釣ってんだよ。ジャッカル最初に釣ってるから。どっちも殺してんだよ。あ、え、左行こう。やばい、これトーマスやられる。あ、どっちかが死ぬ。村が勝つ道があるぞ、これ。あるな。いやでもそうだよね。ナイス。ヘルスカは？ヘルスカは？あれ？ジジだ。あ、ヘルスカ噛んで終わりだ。え、これどっちこれ？ああ、ジャッカルバトルだこれ。ジャッカルバトルだ。あーあーあーエンダ負けだうまっまあどうせよくやったそんなしく先に殺したのそうだよじゃあ俺そう俺俺人外に囲まれてた、ね、そうえそうだよ勝ちなかったそうよいやー俺いい感じ囲もうってできた俺最初の釣りあるや人外多いなスラッガーおもろいだろうなLet's go! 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 俺犬にして、俺犬にして、俺を犬にして。おぉ。そんなに犬になりたい？おぉ、スーパースターやん。
え？はいや、あれ？誰だ今。今俺が強かったんだけど、カモフラージュ、ね、右に抜けてったやついたな。うんうん。そうちょっと待ってよ。だってなんか光ってる。俺は今いる場所言って。今いる場所言って。お前昇降機の右側に。こうって左。貨物の診察室のとこだな。シェフ社参ろうか。ルミネシどこ脇？俺は貨物でペニガキと一緒に湧いてそのまま一緒に診察室行った。ヘルスカどこ？コノさんとエンジンルーム。エンジンルームね。ヘルスカじゃねこれ。ヘルスカじゃねこれ。今見てるけど。カモフラージュが入ってて、あの通信室前の廊下からエンジンで走り抜けてた人が噛んでるの、ね。で多分これ左トーマスと俺だよね多分。そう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 。コノさんがからもうヘルスカ辺から来た僕。だったらますますヘルスカだけどな。これ色だろ。ヘルスカじゃね。色だろ。ヘルスカ。こういう時なんて言うんだろうな。いや俺は入れるね。日本語で。死体は。これはトイレに行く。エンジンルーム入るところ。通信室。ゴミだろ。めちゃくちゃなかったら誰ですか。よくわからない。ヘルスカじゃなかったらコノじゃない。長月どこいたの。なんかダッシュがコノじゃないって言い出した。コノさんなんか そう僕の前が宿舎前通路って言ってた。何も聞かなかった。あ宿舎前通路。場所宿舎前通路。長月どこいたの。エンジンいるんだよな。まあ人いるし。電気これまずいな。アリエヌの方はアリエヌの方はなんか見てない。長月電気通ってなくね。何も通ったよ。マジで PVP 部屋になってるわ。さあ戦おうぜ。どうなった。やばい気になかった。いやわからん。多分ヘルスカだとけどウキウキで走り去ってったもんな。だよね。違うんだけど。あれねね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 はい。俺抜かれたのなしがいいんじゃ。俺抜かれたのなしがいいんじゃ。なんで？オッケー。これ。何の話？お、詰まってるね。お紅茶も死んでるのお気づきでしょうか。本当だ。あ、本当だ。あ、本当だ。で、何切るこれ？あ、長月も死んでる。あ、これ勝てないわ。スラッカーキルが起きたんで。スラッカーキルと普通の死体で。あ、分かった。違う。これね、多分スラッカーキルを誰かが人狼が起こして。うん。誰かが見つけて殺した？あー、シェリフか？それを通報じゃない？だから、海に屋さん？いや、俺、通信室行って、だから、スラッカーの音が聞こえて、ブワーンって。コノさん、ほぼ確定で人狼だから。確かに。そうだね。ペルスカじゃないんだったら、コノさんみたいなとこあるから。うん。俺、トマさんだし。多分、それが死体がなかったから、このさんの死体があったから。待って、ちなみに、猫股のが誰かなんだ。ジャッカル人狼2だったら、三男はだから今釣んなきゃダメで、ちなみに。いや、てかこれ、どちらにしろ今釣った方が良くない。だから、いや、それ分かってる。ナッシーのさっきのあれはなんだ。釣んのは釣んだよ。え、じゃあ信じて、信じて、一旦信じて。ペニガキ？ペニガキ？分かった。ペニガキ誰釣りたい？あ、でもそっか、スターもなんか、あれになるんだ。サイドキックになったら光ったままだそうだ。確実にしろってわけでもないか。だから今のところ海やベノム喋んないからベノムでよくね。あ、俺絶対しろだから。なんで？多分どこに俺もね。死人取れてるずっと。はい、あ、じゃあトンナッシー D 俺が違うんだよね多分。違う絶対違う。俺キッチンで湧いて石油電気診察。いや、俺通報したんじゃない俺。いや、でも通報必要ないと思うんだよね。いやそこまで考えてないだけ。ペニヤキがやめる。スラッカーでなんか使用確認してる人だよ。なぜか抜かれないんだよ、フェニーガキ一生。生かされてるね、フェニーガキ。おい、抜け！おい。最後、勝てる盤面でやりたいのか、もう死ぬ。ちょ、おい、もうフェニーガキの話すんの、普通に怪しい。ちょ、待って。誰？あー、海に行くか、海に行くか。いやー、やばい、それやばい、それやばい。いや、もう海に行くか、やばい。現場にいた海にしかいなくない？いや、トーマスくん残ってる。なんか楽しそうだな。ジャッカルなんだ。インポスター1か。これやれるぞ。陰キャを犬にしたかったな。
ワンワン言う陰気見たかった。くそ。何が押せたー。待って、考えよう。俺、どういう続けたこれは。ジャッカルが死んで、で、人狼が一人。はい。で、人狼は一人なの？え、でもさ、人狼は一人で帰った。ポスター一人で帰った。そっかそっか。あれが表記バグじゃなければ。陰キャトーマスで、なんでこのヘルスカーまで絞らなくね。ジャッカルが買いまくったんじゃないの？スラッガーか、ジャッカルじゃねえ。いや、でも、いや、これね、スラッガーだわ。死体で出なかったんだよ、だから。で、コンさんが黒確定で、コンさんがスラッガーで多分人狼ことやったんじゃない？で、ウミネがそのスラッガー見えて噛んだんだと思う、多分。うん。で、そのまま通報でなんか やってたよ、みたいな。うん。ってことだから。問題なのは、サイドキックが生きてたかどうかなんだよ。わかんない、ね。ウミネがサイドキックだった可能性もあるから。今、黒い血が残ってんのが、スラッガー。サイドキックは本体が死んでからでしょ。そう。うん、そう。だから、ウミネは本体だから、いや、まあ、スラッガーで本体が飛ばされてて、ウミネが急にジャッカルになった可能性もある。ウミネとさ、一緒にいた可能性があるのって誰？じゃあ、イビルゲッサーは死んでる可能性ある。まあね。なくはない。いや、まあ、ごちゃごちゃだけど。スラッガーでワンチャン巻き込まれてるってことね。全然あるよ。あと、イビルゲッサーとあと何だ？もうイビルゲッサー。イビゲー、サボった、カモフラージャーか。カモフラージャー。カモフラージャーが、あ、いや、ダメだ、ダメだ。カモフラージャー起きてねえわ。でも、じゃあイビゲが残りってこと、いや、まあでも、って思わせるために使わないのも全然あるよ。いやー、でも、そんなこと考えないなしは、これ、自分じゃないです。パブロがもう、いないと見ていいよな。電撃目線ってどうなってる？もう役出すか？出しちゃう？なし、セリフだけど。オッケー。言っただろ、これ。まあ、セリフだよ、なし。リリーは？お前、マジ何なんだ？わかんなくなってきた。待って。セリフ、お前なんだっけ？俺はペニガキだけに約束は伝えてる。何なんだろう、役はある。役はある。役はある。役ないとかないんだよ、別に。いや、ある。俺もある。いるから。あ、オッケー。何すればいいの？スキップ。これ、インキャ転生黒だ。これ、インキャ転生黒だ。失敗したー。抜かれてんだ、これ。これ、インキャ転生黒。ちょっと待って、。わぁ。うわぁ。積んでたか。え？どういうこと？待ってよ。え、陰キャメッセこれどうなってる？これどっちだこれ？え、どっちって何？何か？どうなってんの？お前が見つけたんだ。どっちか噛んだでしょこれ。じゃあトーマスくんだよ。え、俺噛んでないよ。俺だって今昇降機いるもん。あ、俺も昇降機いるよ、右側。じゃあ違くない？どっちかおかしくない？トーマスくんどっちにあった？パタパタは。え、左。あ、合ってんな。じゃあ本当にいるんだろうな。え、陰キャの見つけたところはどこ？待って、イビルが何を抜いたかなんだよ。イビルが前にボタン押しに行ってる道中だったから。じゃあ、トーマスか？陰キャの地神はあるんじゃない？だって、トーマス右側いるんでしょ？だって左側でしょ？ベノムたちだから。俺目線もどっちかはまだ分かってない。ちょっと待ってね。何を抜いたんだ？何を抜いたんだ？考えろ、俺。待って、ディーディーが、ペリガキアブスターだからまあいいんだけど、ディーディーも役伝えてたのかな？ディディと一緒にいた可能性があるんだけど。ナッシュシェリフ言ったから。で、多分ディディとナッシーでなんかやってたっぽいけどな。それでもなんかナッシーも死んでんだよ。ディディと会ってたのってどっちだ？俺基本一人でいた。俺手にガキとしかいないんだよ。ちょっと待ってね。そこ繋がってるわけではないんだよね。ベノムインキャ繋がってるわけじゃないんだよね。いや、俺は全然インキャの地神もあると思う。だってトーマスが右にいるんでしょ。それベノム右でしょ。いや、大丈夫。俺が、宿舎、昇降機左にいるのよ。通報する意味もないと思うんだよ、俺的には。だから、どっちかっていうと、ベラムで見てる。あ、ちなみに俺マジでペニガキに伝えてたから。いや、俺だったらマジで通報する意味ないのよ、そもそも。普通に。そのまま多分、トーマス本当に右にそうなんだよな。アーカイブは。いや、トーマスに入れる。やべえ！ちょっと待って、ベノム、でもペニガキとなんか、いや、でも最後まで楽しんないだけかな。そうか、じゃあいいや、ベノムで。よいしょ。あー、
あ、どっちでもよかったな。いや、本当に噛むべきだったな。でも、まあまあまあ、いいか。若干戦いたくなったしな。あ、ほんねえ。ってってん。あ、これはすごい。なし、やめ、やばいよ、こいつ。いやー、セリフで。インカール、やばくないな、だって、インカがイビルだと思わないよ。まあ、だって俺、ジャッカルしか釣ってないからね、別に。俺、ジャッカルしか釣ってないから。確かに。セリフで見かけたらなし殺さなきゃダメだ、これ。だって、なかなか作戦がはまらない。いやー、なし殺す。考えなくていいよ。作戦作るな。マジで、こいつら作戦、あてんなら。振り書きセリフだったりしない？俺セリフ。ち、打ちに行こうぜ。ああ、いいね。あじゃじゃ。あじゃじゃじゃ。あじゃじゃ。紅茶さ。紅茶？え？え？早すぎだろ。早すぎだろ。あ、こ、前脇。おい、地紙だろ。地紙だね、これ。おい、かのちゃん、お前。え、地紙だろ。ってだってどこで死んでた？どこで死んでた？え、メインホール。じゃあ、ヘルスカと誰見かけたっけ？キッチンにいた人。長すき、俺。うん、キッチン。もう一人いなかった、ヘルスカじゃない？シクちゃん、前強いぞ。あ、スターちゃんと抜かれてた。おー、スター最初に抜くタイプね。はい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 。そういうゲッサーさんね。ラッシーだろ、これ。つい高いね。つかかね、貨物に来たのは、ウミニャと、ノジャジャと俺。で、その3人抜く。これはね、俺宿舎前通路脇ね。え、マグロとかいないよね。ないないない。え、なんかメインホールに湧いた瞬間置いてあったんだよね、死体が。マグロか？いや、あれマグロいないんだっけ？いない。いないよね。あ、よくわかんなくて。頭がハテナハテナハテナ。何秒で湧いた？え、もう湧いた瞬間すぐ通報した？え、私でもギリギリどこで湧こうかな、10秒普通にギリギリ湧いて、で、そしてポンと押したら、あの、普通に。考えたらまあ、噛んですぐ走ったジャッカルさんかな。そんなジャッカルは短いジャッカル。クールタイムがわからない。あ、クールタイムわかんない。セリフの誤爆とかいや、セリフの誤爆で死ぬ。セリフたまんないくない？あ、そっか。セリフたまんないと思うし、全部死ぬから。なんだ、紅茶の女やしか女にしちゃった。人狼のこのクールダウンだといける。ヘルスカと長月と誰かも弾ける。でもいけないんじゃない？だって最初は枠だって10秒でしょ。宿舎前誰か俺のこと見てる人いない？俺誰か一人だけ見た気がするんだけど。ペニガキ D で1本のじゃなし。俺とペニガキは一緒にいた。オッケー。両方見えてる。なし、アーカイブ脇のラウンジの。だから宿舎前湧いてない？一人も湧いてない？わかんない。俺湧いたよ。わかんないよ。いや、出てたかな。いや、多分俺の方が遅いわ。いや、でも誰か入れた方がいいと思うんだよな。で、これ、スキップしてセリフ。ミニャー静かだな、お前。え、だって俺は、いや、スキップ入れるわ。なんとかなるでしょ。湧いたから、何も考えることない。いや、どうせ村、俺が、お前、ジャッカルだったら、お前、壁に食らな、お前、ガチで。いや、でも、この、あ、このさ、ありそう。噛んじゃって動揺して、なんか押しちゃったってパターンか。このさ、あれ、やっちゃいそうだな、それ。タスクやろ。俺真面目だからさ、根っこがすげえ真面目だから俺はタスクをやります。日々あのね、こういうちっちゃい仕事の積み重ねがあれ大きな成功を生むの。俺は知ってる。これ上な、鳴らしてきて、鳴らしてきて、鳴らしてこい、鳴らしてこい。ナナシだけが上に行くよ。待って、この3上がってった。違うか？このちゃん怪しすぎるだろ。いや、もう。違う。え？あ？え？死んでるよ。アリエヌと？ラッカーじゃない。ヘルスカ、アリエヌヘルスカが死んでて。いや、スラッカーだったらヒルログ出ないと思う。そうそう、死体がのコーナー。え、コンさんに投票した人誰だ、さっき。ノジャジャとアリエヌと？いや、長月ノジャジャじゃない。あ、海はアリエヌノジャジャか。これスキップ。誰とあれはスキップありえる。どうせ噛み合うだろう。なんで積んないのあれらは。どういうこと？このさん。で待って。一回今回のキルの話していい。宿舎前で俺とコノはいて、コノちゃん今回噛んでないと思うんだけど。今回は噛んでないけど。塩が頭から抜けてたパブロフが噛んだら死ぬんだパブロフ。
もう それ通報した、パブロフの犬って人狼をパブロフに犬しようとすると死んじゃうのね。ああそうなんだ。その仕様さっきアギエル言ってたーと思って通報した瞬間に気づいて終わったーってすげえ思った。最初に誰だってことね。じゃあ紅茶あこいつか。でも人狼3人だからパブロフの犬はあれバグってなったんだよね。あれあーなるほどね。紙とかいう話かと思ったけど、そういうことね。オーナーがバカしってこと。ヘルスカとアリエナバカじゃないじゃん、別に言うか悪かった。運ゲー、運ゲーか。じゃあスターを2人するの。で、コノさん積んのはいいんだけど、多分今回のやつやった方がいいよ、ちゃんと。最後さ、ナッシは違ったの、多分あれ海音でしょ。ナッシ陰キャ、あれでしょ、エンジンルームあたりですれ違ったやつですよ。そうあれディーディーなんだ。じゃあ多分、ペニガキもいた。一応死人取る。俺一番最初消防機に乗り直してた宿舎前に。そう、長崎挙動不審だったんだよね。なんかそう、長崎ちょっと挙動不審だったんだよね。でも後からアーカイブから来てるから。いや、だってじゃない。直したのは誰だ。直したのは俺。右直した。左先生とペニガキなしあたりいたよね。ペニガキ先生、左3人ぐらいいる。それ見て戻ったから。目線仕切るのみんな長月行くか。てか長月行くかっつか、コノさん釣ってからでもいいんだけど。これどっちから行くか。長月、さっきコノ、さっきコノか。さっきコノ。俺間違えて長月入れた。さっきコノ、さっきコノ。浮いてるからね、何度言ってる。めっちゃ抜けてた。みんな長月としてどうでしょう。でもびっくりしちゃったんだよな。バイバイコノ。俺もびっくりしてスラッカーキルしたからわかるよ。誰したことしたことしたの。ブラジルさんね。カモフラージュなのは犬じゃない。犬になったカモフラージュは普通に挙動不審だった。左行ったり右行ったり。だって長月でもコノに入れてんじゃない。やだ、いい。そう今回はだからそれでいいんだけど。とりあえず鳴らしてきて。鳴らして。で、いい、じゃいいから。上行け、お前。上行け。やだ、え、なんでついてくるの俺に。は？俺なんだっけ、通報ボタン大丈夫。ん？ペニガキの死体だな。そうだね。ここで死んでた。メインホールとエンジンルームの間。またウミニャが容疑者から外れやがった。何なんだお前は。いや、奇跡的に外れてましたけど。長月。うん。はい。あれ？あと上行ったの誰だっけ？なし。元 TV それ。上ってどこ？ミーティングミーティングにいた人。あ、俺も。ミーティング行ったの俺とウミニャでしょ？え？どうやって抜いたんだ？全然わかんないぞ。なんか残してたか俺。上でなんか起きてない？そこ大丈夫？上多分いや。ナッシーだ。またナッシーだ。あ、またナッシーだこれ。ナッシーやってない。ナッシーやってない。やってない。待って。え、何？待って、これノジャーの、これさ、まず人狼今何人いるのこれ。上行った順番は？知らない。二人。二人。けどわかんない。これが、ノジャーがワンチャンイブリゲスターミスった説もあるけど。ちょっと待って。どういうこと？それはない。そこで話した。俺サブ話してないわ。あのさ、ノジャー下位置すら言ってねえんだよ。あ、言った。メインとエンジンの間って言ってた。メインとエンジンの間、俺今通信室で直してるからね。下降りなかった。宿舎前、もう一人ぐらい一緒にいててさ、途中でさ、下がってかなかった、エンジン。あの宿舎前通るあたりで。え、ミキ、いたっけ？え？どういうこと？とりあえず俺とミニは大丈夫だと思う。で、トーマス君、インキャ見たかな？え？ノーさん、なんで死んだのこれ？わかんない。どうせ話が言ったんだろ、まだ。言ってない、違うな。なん言ってないよ。いや、お前らなんか会話してない、そういう役の、役すかし会話。え、してない。絶対してるだろ。ナッシーだよ、ナッシー。ナッシーは、さっき人狼の目の前で大きな声で。トーマスどこ行った？トーマスどこ行った？宿舎で一番最後に巻いて金庫室でずっと隠れてた。あー。それ見れてない。ナッシーは、上の組？長月ナッシーで上いた。だから長月なしらへんの、なんか、のじゃじゃ凶暴して殺したか、トーマス単独犯。ウミニャはディディと一緒にいた？一緒にいた。途中からだけど、初っ端でウミニャが、メインホールとかエンジンで湧いて、完全に。ディディは俺も見れてるから。アーカイブ湧いて、証拠機ひでて。ここ3人いけるな。途中ですれ違ったけど、多分。ナッシー、トーマス、長月。あ、ナッシー。あー、これダメだ。いやー、言えばよかった。いや、ごめん、のじゃじゃ抜かれるか。
くそー。あ、地獄やん。ごめん。多分これさっきのジャッカルだよ。開けて。これジャッカル。開けて。うわお前。それ言えなかったな。インキャ大臣なんで無事だ。え、なんか、でもんえ俺このままだとペニガキの剣で現れて殺されるなと思ったから、なんかヘルスカと誰だっけ、誰かアリエノが死んだ時に無事が浮いてたからジャッカルです。こいつ、こいつ勇気ありすぎだろ。すごい、それ運ゲだよ、マジ何もしないよ。え、合ってた、えへぇ、合ってた、合ってた、マジ何もしないよ。占い2人見れまーす。おーいっす。で、パブロフは死ななくなったと。うん、言い方多い。いや、弾けたもん、それか。いびげに犬つけるしかない、多分。それ以外だったら犬で殺す。おもろいねえかも、ゲーム。やってておもろい。ふざけんなよ、マジでよ。貨物設備、お、いっぱい湧いてるね。あれ、ベノムさん、なんか黄色いね。どうせまた最初に死ぬわ。お前らをずっと見続けてやる。美味しいハンバーガーはいかがですか？アリエント、美味しいハンバーガー。みんな幸せにハンバーガー。何？誰か死んだ。アリエンダウン。静かにして。どういうこと？アリエンキッチン、アリエンの食堂脇キッチンね。はいはいはい。ほら早く抜けよ。どこは聞いて言った？早く抜けよ。かわいそうだよ。残してあげないよ。あれさっきは？さっきもスターだったな。まあ、いい。もうアリエヌの話して。はいはいはい。で貨物脇組誰？貨物に最終的に集まってた人たち誰？ナシ、インキャ先生、海にゃん。まあまあまあ、俺かよ。何も思ないだこれ。俺いないよ。俺ミーティング。何も思んねえわ。そうだ、インキャ先生いないわ。ちょっと幻覚見てた。ガチで。ペニガキの色と間違えたんじゃないのそれ？あ、ちょっとペニガキあれ。だし自分の色と見間違えたんじゃない？アリエのエンジンの方には来てない。貨物は俺長付けペニガキなし。展望デッキかな、アリエの。で紅茶はどこいた？紅茶は。これはエンジン、うん、一緒にエンジンを。じゃあこのさんがインキャ先生だ。ん？下に座ってんの？わかんない。いやいや、キッチン脇、キッチン、アリエと俺でキッチン脇だけど、だって俺ミリから、それだったら無理だよね、トマス君。私ミリから来てるよね、多分。ミリからか。見えてる？見えてる。私メインの右から来たな。エンジンら辺で。あ、まあコウさんでいいと思うけどな。多分コウさんだ。いや、これコウさんだ。キッチン脇の人が。ミーティングまで行ってるから、全然もっと右の方まで行ってる可能性あるから、ね。キッチン脇理論意味ないよ、まだ。貨物の人たちも全然あり得るから。ってことじゃないの？いや、貨物はありえないよ。いや、そっちまで行けてる人もいる。だって、陰キャ転生が一緒に湧いてミーティングまで行ってんだよ。私、メイン脇じゃねえんだ。私、アーカイブ脇だな。なんか違くない？最後のタイミングだな。いや、ヘルスカー、私、アーカイブ脇だよね。そうだよね。私、メイン行って、エンジン行って、トーマス君。なんか、脇位置の話、これ必要あんのか？いや、ないな。どうでもいい、どうでもいい。多分これ、コンさんでいい。バロー、バロー。いいんだ。え？その、あのね、え？何してんの？何なのもう。あー、地獄だ、これ。え？待って、わかんない。え、コノがイビゲなんじゃない？下がった？やばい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 サンキュー。え？なんでわかったの？え？キープじゃないの？キープじゃなくてコノだろ。あれ、俺占い師の設定ミスってない？二人占いじゃなくて二人になってるんじゃない？どういうこと？よう抜くな。一段。え？なんで三人抜いたん？え？まあれはナッシーが多分占いでしょう。いや、そうでしょう。はい、ヘルスカ買いに行きます。ベノムにさ、ベノムったら当たった。ベノムスターだからベノムにフレンズつけたろうかなって思ったのに。何人来てた？ああ、押してくんのか。え、目の前でヘルスカが死にました。とりあえず紅茶つるしかないでしょ。あ、ディーディー、これディーディー、これディーディー、ディーディースラッガー。多分なんだけど。いや、もう、とりあえず紅茶黒確定してるから、紅茶釣るしかない。いや、俺ナイス再編テスト。で、ディーディースラッガー。ディーディー左側が来た。右にスラッガーで飛んできてんけど、いや、紅茶でしょ？ディーディーが左側から来た。お前、こっち待って、お前。お前、バカじゃないの、お前。今、ヘルスカの下に見つけてんだよ。どう考えてもヘルスカじゃん。は？ヘルスカの死体はだってね、スラッガー。死体あるんだから。
よく考えろ、紅茶。てか、紅茶、まず大地、お前さっきコノに投票してなかったろ、さっき。で、コノも紅茶にする。俺、意味が分からへんくて。意味は分からへん。紅茶、いい。その話は別に本なくていい。あの状況でコノに投票してなかった。なんで今通報できたか分かる？俺がナイス再演でしたからやねん。俺は知らない。だから、バカが、スラッガーだったら下に残んねえんだから、ヘルスが違う。長月ヘルスか、ペニガキ死んでるやろ。ペニガキがスラッガーで死んでんねん。長月から、なんで分かんない。長月見た情報ないんだ、ないんだ、何も、今回は。左側から、あれ、水色の人来たんだけど、あれ、海には紅茶いや、俺。あれ、ディーディー？は？ヘルスカが多分スラッガー。お前ら全員同じようなから。絶対ディーディースラッガー。ヘルスカがスラッガーで、あ、だといいんだよな。まあ、ヘルスカの死はじゃあ、大ヘルスカなんで死んだ、スラッガー飛んできてんのに。ペニガティがスラッガー飛んできてんのに。え、でも下に残んないよ。スラッガー飛んだって。スラッガーだったら下に残んない。で、まあ、残らへんくって。飛んできたのが右から、左から飛んできたんでしょ。そう、だからペニガティが飛んできてんの。で、ヘルスカがその左から死んでんの。そう。ディーディーがジャッカルだろうが、紅茶が人狼だろうが、多分結構きついから、紅茶釣るしかないんだけどね、正直。なんでやねん、おい、のじゃやろ、これもう。長月わかるやろ、これ、のじゃやって、これ。お前、さっきおかしい、お前、さっきの投票、だいぶおかしいから、わかってる？ちなみに。だからもう、あかん、いや、おい、村入れんなよ、まだ村入れんなよ、ほんま。とりあえず紅茶入れるよ、俺は。とりあえず、お前、さっきマジでおかしいからな、さっきの投票。まあ、別に、それで俺入れへんくっても、釣れてんから、別にええやん、それは。いや、だから、そもさ、ちなみに、その紅茶が、俺は紅茶絶対人狼だから、紅茶が、ディディ、バカじゃない。ディディが噛んだって言ってるんだから、おい、偏差値で語れよ。さっきさ、ヘルスカがスキップ入れてんのにさ、偏差値で語れてない。ヘルスカをさ、俺が目の前立ってんのに、おい、バカがよ、マジで。偏差値で。あー、チースに負けた。中卒脳死だから。あー、これが学歴の。おい、どう見てもサイエンティストの格好してるやろ。無理やりすぎだろ、こいつ。やばい、俺さ、これ作れてない。やばい、お友達作りたいのに。お前ぼっちだ、一緒。1死んでたな、人狼。ヘルスカ多分人狼だったから。からヘルスカがまあさっきスキップ言ってたから、まあ人狼は確定してて。ヘルスカ人狼で、あいつがスラッガー。じゃあもうディーディー釣るしかなくなるよ。ナイスで、俺がヘルスカを殺したの。は？腕。え？それをさっき言えよ。だから、どっちにしろ俺は紅茶を釣りたかったから、別にそれはそれでよかった。いや、え、どうして釣りたかったの、紅茶は。紅茶釣りたいでしょ、あいつ。なんで意味わかんないでしょ。まあ、1個前で意味わかんないのはわかるけど、だとしたら、なんだろう、議論。あの場面、シェリフ黙る意味もない気するけど、さすがに。なんか、キル機能あるから、あの、シェリフ、かかなって思っちゃう。黙りたかったのは、あの、ジャッカルとかにまだシェリフを生きてるって思ってたかったから。いや、きつくないか。あの場面、あれだいぶきつかったぞ、だって。人狼だって2位生きてる可能性あったのに、それシェリフ黙ってるのもよくわかんなくないさすがに、それ。2位生きてる可能性は俺ないと思ってたから、普通に黙ってた。知ってたから黙ってた。いや、わかんなくない、それ。だってカンダのジャッカルの可能性もあるんだって、それ。なんで人狼カンダってわかってるの、それは。あ、俺がってこと？うん。おかしくない、言ってることが。俺がどういうこと？俺がジャッカルって可能性ってこと？違う、だから、お前が2位、絶対1って言ったじゃん、今。絶対1って分かったでしょ。いや、あの、ヘルスカがスラッガーでフェニガキをぶっ飛ばしてるの見てんね、俺は。は？あ、左上でね。そう、左上ってか真ん中。で、なぜか長月が撃たれてなかったのよ、スラッガーを。綺麗に回避したのか、人狼だから避けたのか分かんないけど。あ、人狼もあれ飛ぶか、飛ばないか。でもまあ、位置的に人狼飛ぶ、人狼飛ぶ。ないから、当たりようはないと思うんだけど、あれ。いや、長月は上から来てた気がする、割と。まあ、DD は確定でいいとして、あとは、のじだとみんなが本当に村かっていうのを僕信じるばかりなんだけど。いや、わかんないよ。いや、わからんな、ほんと。いや、俺じゃないの？いや、これ今回全部の記録関与してないから。本当に？いや、そう。いや、だってさ、結構今までのあれ、いや、てかまあ、記録してるの見てないんだよな。ボタンなかったよね。いや、こうじゃ信じるしかない気するな、だったらもう。リリ俺入れるわ、だったら。紅茶信じるって何を信じるの？いや、ナイスサイエンティストであいつが長月入れるわ、じゃあ。いらないよ。考えるのやめるわ。ナイス。じゃあ何だ？あとジャッカルか。お、ノジャを犬にすればいいのかな。おいおい、待て。うみにゃ早くつけろ。うみにゃつけるだけでいいね。
うみゃ、こいつを、こいつ何するやつか分かってないよ、あれ、うみゃ、役者くん、こいつは分かってないんだ、何も分かってないんだ、うみゃ、あれ、分かってないんだ、あれ、うみゃ、うみゃさん、あれしないんだ、うみゃ大丈夫お前、うみゃ遅かったな、うみゃ何するか分かった、ロジャジャ勝ち、俺さ、黒をあれにすると死ぬって聞いて、いや死なないってさっき説明したやん、戻した説明した、あ戻したなそれ、あのあとトーマスケ占い師の銀座じゃなくて回数にしようとしました、二人占えるようにしたと思ったら二人になってた、色変わんないな、占い師二人いるのは意味わかんなかった、意味わかんない占い師二人いるって最初言ってました、占い師一人になりました、あ一人、つまらないゲームがスタートいたしました、あらないゲーム、いや、おい押すなそういうことかそういうことか、お疲れ、そういうことなんだろうな、お疲れ、ゆるゲストさん、僕協力します、もし約束の情報があれば僕が言いますいや、わかんないよ、縄の数をね、あの、慈悲ゼロ、いやでもそうだよな、だってさ、つけられる可能性あるもんな、12でしょ、今でもやっぱ白で、ね、トーマスが黒。オッケー。何？トーマス黒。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 あ、俺黒だって。これ黒だって。はい、長月で今度行動ね。初動ボタン強いかもな。サボタージ入れればよかったな。スラッガー相当でかいな。ビッグだねあれ。大谷やれたのはいいですね、じゃあタスクで勝ってますか、こちゃこちゃ俺長月噛んでくる、え、分かった、長月噛んでくる、はい、OK、 いいかな、後でやって、あやばいやばい、ベネが来た、ベネが来た、やばいやばい、バカだろお前、技術者だよ、バカだリアよ、うるせえな、なんであの人噛んだの、ボタン押す、押すか、は嘘だ嘘だ、バッカー死んでてこんななる、ちょっと待って、何がそんな殺せんのちょっと待って、わかんないよ、あ紅茶と俺は絶対に違って、でアリエンも違う、うん、まあ炎ならだけど、それだったら、え、アリエヌ、いや私だとしてこんな殺せるわけなくない、スラッガー死んでて、いやてか意味わかんなくない、炎も人狼だし、ベノムさんも人狼だし、アリエヌも人狼だよ、はい、いやいやごめんなさい、それ内訳おかしいです、皆さん皆さん、それ内訳おかしい、おかしくなくない、人狼、トーマス君だって飛んでるよ、人狼人狼ジャッカルじゃないの、あジャッカルってこと、別におかしくなくない、そしたら内訳全然、だって右直す意味なくない、俺らが、まあ私左直し、直したのその二人、うん、え左直したのこの二人、右だよ右、両方直したのは誰なの、だから両方は直してないよ、右だけ、両方は、いやいや両方は、いや二人で一つじゃん、か片方ずつやろ、ベノムさんとこのってこと、左は私ベノムさん見てない、右にいて直したってことね、アリネが右直して左は知らないよ。いやでも。え？こいつはどうする？俺は知らないよこれ。ほうほうきって。ほうきって。負けでしょこんなの考えて。どう考えても負けでしょこんなの。もうこれそうやな。そうやな。何をしようとだけだから。左直したんだよね。左直したよ。え？左直した。じゃあ普通に紅茶じゃないこれ。あ、で、そうだよ、そうだよ、そうだよ。ペニガキが左側行って、コノが左から帰ってきてるから、コノだと思うけど。え、ノジャコーチャ、ノジャコーチャ、アロンコーニがあるのっけ、ペニガキって。あ、ペニガキは、おらんでいいと思うけど。そのせい説はあるけどな、紅茶、紅茶入れよう、紅茶入れよう、第三陣営。あ、ほら、やっぱり。このじゃね、違う。いや、もう紅茶に入れて、じゃないと勝てなくない、どっちも勝てないよ。コノやろうぜ、ベノムさん。コノやろう。コノでよくない？コノつろう。コノ。紅茶入れて。紅茶入れて。負け、あ、ベノムベノム。よっしゃ楽しいね。
いいゲームだ、ナイスゲーム。この普通に俺抜けばいいのに。あ、そういうことか、危ね。そういう戦い、あ、紅茶犬なんだ。あー、普通に野じゃじゃしか村いない。野じゃじゃしか村いない。いや、そうだよ、全然おかしい。野じゃじゃソロだったよ。あ、もう多分犬になったよね、紅茶考えても意味ない。あ、紅茶が、うわ、それはめっちゃ厳しい。めっちゃ忘れてた。もう一人になるだけだ。次ラストにしますか。お前悪いから覚えてるな。行くだおあ、それを覚えてる。なんであの死んでたのか俺らわかんないけど、正直噛んでないかもしれない。マジわかんない、全然情報ない。みんなそれぞれお互いちょっとずつ噛んでないもん、俺一人しか。めっちゃ食いてるよ。ああ、お茶、お前は今から死ぬ。やめろ、やめてくれ。ちょっとだけ待ってやるか。もうちょっと待って、もうちょっと待って、生きさせて。ちょっとだけ待ってやるか。今のうちにサイドキックとかもらってきな。ダーネッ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 。おい、俺はもう許さない。あいつが悪い。誰に怒ってんの？とりあえずこの長月が全部悪い。この以外わかんない。なんで長月が全部悪い？やばい！やばいやばい！やばいやばい！フェニックス。こっち行くわ。フェニガキ、フェニガキ、フェニガキ、フェニガキ。あー、焦った。なんで飛ばないの？焦ったマジで。目の前で飛ばされそうになった。ディディー、危ねえ。ディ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 。このちゃんの死体は何？いやいや、わかんない。ヘルスカが噛んだ。ヘルスカが噛んだ。エンジンルームで。ディディは絶対ペンギンが飛ばした。このさんとの最終シーン。焦った。普通に噛むのはできない。ヘルスカ。ヘルスカ、ヘルスカどこ？死体どこ？エンジンルームでペンギンさんがこのさん。ああ、オッケー。ペンギンがやったのね。それが、それが。焦った。目の前で振られた。なんであれさ、俺も近くいたから普通に白だよ。俺も陰キャ、誰が近くいた、あの瞬間。俺ってか、ディーディーディー。長月黒、長月黒、長月黒、長月カモフラージャー、長月カモフラージャー。なんでわかんの？今占った。長月カモフラージャー、長月カモフラージャー、長月カモフラージャー。マジ焦った。目の前で振られて。おもろかったわ。よくやった。実はもうのじゃじゃには伝えてあるんだよね。どうしようかな、どっか階段かな。死んでる。エルスカが今噛んだ。長月だと。いやー、ベナムさん、ベナムさん、長月が噛んだ。長月だ、多分。長月と長月カムフラージャーだよ。さっき言ったね、ベノムさんと一緒に殺した。いや、だけどとりあえず長月。まあ、してないけど、ベノムさん、すぐ僕が言ったかったけど、これは多分ベノムさん。長月は絶対いいんじゃない？わかんないけど、俺は。オッケー。ちょっと待って。長月もいった。いや、その辺、まあ見てないから、誰信じるのが一番いいんだけど。え、僕さ、え、しかもカモフラージャーは捨てることないから、裏入ってこと。長月。いや、なんか、ベノムさん一番近い。いや、目の前で俺は、あの、陰キャヘルスカが噛んだの見たから、一旦長月でいいんじゃない？ベノムさん先釣ってるからね。先長月でいいのかな？一旦長月釣りね。はいはいはい。お、釣られるんですか？いや、僕ベノムさんに言いました。いや、長月ないし。おっと。はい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 。あ、オッケーオッケー、よかったよかった。これで、どこに当てはいいんだ？お、すごい黒い。なせなせなせ。おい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 、やったー。よーよーしゃー。いるかー。強えなー。危ねー。やばいやばい。ベノムさんごめん、俺全然持ってきてなかった。ベノムさん、俺ペンガキがお疲れなってこと謝ってんの初めて見たんだけど。焦ったもん、だって俺ペンガキに吹っ飛ばされそうだったもん。そう、スラッガーチャージ時間ゼロにしたから、もうシェリフ 2.5 秒で最大キル3ぐらいにしとくわ。ラストもう一戦やろうか。あれ、一人いない。誰か、誰かいなくね。さっきからいないです。さっきのシェリフからいないです。あ、全然気づかなかったわ。誰か、誰かいない。回線落ちる多分。
でもなんか、ウミヤがいないの。ウミヤがいないの。ウミヤがいないの。いなかった。気づかなかった。暇人は？いや、何やあれ普通にね、普通にネタさ、回線死んだぞ。いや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 、これラストでいきましょう。おい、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 おマジかー。だがちょっと待った。ダッチバトル。お、よーし。だが違った。レッド赤いバティ。おい、俺を犬にしてくれ、頼む。めっちゃいる人が。ワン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 。セリフ。犬にしてくれー。早くない？え？おもんねー。おもんねー。人気はなし、ベノムが湧いてたけど。おもろねー。またこのさんか、これ。あー、なるほど。あの一瞬で。パブロスで噛まれちゃった？コノちゃん。なんか、あ、反響してないなんか。いや、パブロスつけても死なない。パブロスで噛まれちゃった？パブロスつけても死なない。こいつずるいだろ、会議。エコつけても。私もエコつけて喋ろうかな。で、コノちゃん。な、何したの？何したの？無理、楽しくないっすか。おもんねー。おもんねーよー。ゴミガチャやられたんだけど、シェリフガチャ。なんだのこれ。いや、俺の方がゴミだからな、言っとくけど。え、スター、ほんと最悪だよ。アーカイブで、インキャー、ナッシー、ベノム、うん、俺はいて。湧いた。俺最初、昇降機左に。下の俺の前にいたのって誰だっけ。え、ペニガ、あ、はい。ナッシーか。違う、なんで俺になんだ、お前。え、じゃあ、ペニガキはシャワー室と一緒に降りましたって言おうとしたの。一緒に俺たちペニガキ見たんだ。いつから俺兄の顔ついた。そっちの人たちでなんか情報出してほしいけど。わかんない。アーカイブ最初いたことぐらいしかわかんない。俺とトーマスくんは覚えてる。俺一番最初に抜けてる。なんでそこできたの。わかんない。なんも言わんや。これ入れていいだろう。このちゃん、このちゃん、もういいよ。このちゃん。情報してるから、なんでこのさんが話してないのか意味がわかんない。マイク入ってないよ。確かに。じゃあいいよ、お疲れ様。そういう作戦。なんでみんな自分の場所行ってこの作戦。あれ、私セリフの仕様が分かってない。無理がある。いや違う、本当に分かってない。いけです。殺せちゃったけどこれって。殺せたんだな。なんで言わないんだよね。ごめんごめんごめん。一旦スキップでお茶に。でもその私はイビルで抜かれるよね、そのまま行くと。まあ。だから今私が頭の中で整理しちゃった何も。ああなるほど。第三陣営だったってことこれ。爆速で、そう爆速で聞こえる。多分これ犬だけど。来た場合作れ。あ、陰キャ。あ、まあ。じゃあガチなんだな。陰キャこれどこ入れたの？陰キャだから第三陣営。スキップ。黒か第三陣営かどっちか。これで黒の人数見ればいいから。うん。黒落ちてるとラフなんだけど。何人人狼の数は？出るか。ああ。ジャッカル落ちか。まあでもなんかが死んだんだな。あ。ディディ怖いんだか。さあって呼ばれた。え？お前だろ。え、なんか声めっちゃ聞こえ、ナッシーいた？あ、ナッシーいたぞ。あれ？え、待って、あ、待って、とかその辺じゃない？ナッシーどこいた？待って、わかんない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 。最初に言うと、ナッシーはアーカイブで湧いて、俺と長月とナッシーで湧いて、ナッシー下の方行って。普通に、あ、ベロムだよね。あ、死んでるもしかして僕。死んでないよ。え、長月上から来たよね、今。俺も死んだ。これ指毛でミスったんだろ。あーパブロ君いいだよ。あれどこだ。いや俺は指毛さんだった。言ってやろうか。あれになったのか。使える、使える、使える、めっちゃ強い。俺死んでもいいからパイヤだよ。俺パイヤだとしたら多分分かんないよ。うん、人狼として今の髪がベロムなんでしょ。だから人狼として今の髪ベロムだから、ベロム黒で。で、人狼は今一死んで。バレる前に抜きたかったんでしょ、長月とか。で、最初のターンでやってるから、まあ、ジャッカルかオーナーどっちかだとしても、多分ジャッ、あ、オーナーだったら犬作れてないし、ジャッカルだったらフレンズいないから。あ、ちょっと、すいません。会議中申し訳ないんですけど、私今、ディディさん占って、カムフラージャーでした。オッケー。ちなみに、ペリガキさんは白でした。あー、オッケー。よーし、よーし。ベロムさんが向こう来たのを、誰抜こうかね。ベロムさんが向こう来たのを、もういないだろ。迷ってる。もういないです。おい、何やってんだ、ベロム。おい、おい、なんで、なんでだよ。お前、あと、第三陣営がなんか残ってるかもな。俺、ナイスサイエンティストね。え、なんで使っちゃうの、あそこで。意味わかんないだろ。なんか、もし待って、お前、びっくりしたんだ。黙って死ねよ。まあ、俺はお前らの仲間でもねえからな。
2択外したなあ。残り1人、はいはいはい、これオーナーか。犬作らないとまずいだろ。最強だよ。だからこれあ、ここでウミニャ犬にしたらめっちゃおもろいけどな。作れないかな、まだ。ウミニャ張り手しろ。ウミニャ張り手しろ。やばいやばいやばい。あ負けちゃった。あ終わった。犬にしてくれ。あ、もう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 もペニガキ黒、ペニガキ黒ね、ペニガキ黒ね、スラッカーだよ。ペニガキ、だって右側から飛んできたんだけど。え、何が？スラッカーの下へ。え、わからん。ペニガキってこと？え？何この透明なやつ。ワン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 。サインディストやろ、だから。犬にしてくれー。犬って？なんか飛んできたよな。うん、あの、飛んできた。ヘルスカ飛んできたよね。え、なら違う。俺アリエヌさんと一緒にいたよ。だってどっちから飛んできた。ペニガキ左にいたよね。アリエヌさんずっといた。どこに、ね、昇降機いた時に右から飛んできた。いないいない。だからペニガキ直す前に左行った。あー、だから右誰もいなかったから。すれ違いにやったんか。だとしたら長月か。いや、アリエヌさんもない。アリエヌさんもない。いや、僕トーマス君の下にいたのよ。下っていうか、あの直してるところにいたから。いや、上登ってきてないかって絶対右側の人だよ。チャージ時間ないからね、言っとくけど。ゼロやからな。ウミニャさんは？え、ウミニャさんはアーカブいましたけど、あの俺もヘルスカ見ましたよ、一瞬飛んでいくの。なんでラウンジで撃ってんじゃないかなって僕の推理ですね。ラウンジまで間に合わん。間に合う？こっちはミーティングにいて、長月は初号機いたんだよね、左。え、どういうこと？うん、え、トーマス君どういうこと？ちょっと待ってね。確かにこうミーティングに誰か一人いたのに来てるから、多分どっちから飛んできたのかわかんない。昇降機直してたから。今右から直してたから。長崎が右から飛んできた。で、海根も右から飛んできてるって証言してるから、二人右からって言ってるんだよ。合ってる、右からで。だって俺を見えてるってことは右からなんじゃないの？別にそういうことは別に。いや、ミーティング登ってないと思うんだよね、ヘルスカ。え、でも長崎は占いじゃないの？占い。ヘルスカはミーティング登ってはいるよ。あの登ってってトーマス君と一緒に。で、アリエルパン屋でしょ？俺ハンバーガー。俺役言うよ。いいよ。落ち着いたんか。技術者。技術者ね。俺シールだ。紅茶さっきのあれ、昇降機直さなかった。そう、長崎が白出してるから、俺、紅茶か海庭のどっちかなんだよ、俺の中ではね。じゃあ、海庭釣りましょう。あの、俺シールだやから。いや、ほんまにマジで。あの、俺が上行ったのは、俺がシールド、そりゃそうやろ。俺がシールドつけて、で、上死んでないかなと思って見に行ったんよ。そうしたら死んでなかったから。長崎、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 長長月やない、長月や。ミネがジャッカルだろ。人狼いるんかな、まだ。あー、ナイス。わー。綺麗に第三陣いなかったな。シェリフ3人いるのかと思っちゃった。ありがとう、天の声の声が。シェリフは3回抜けた。来て間違えてた。スターをそこでこうしたやつのが悪いからな、やっぱ。そうだな。そうだな。今、スラッカー打たせてくれー。ありがとう。ありがとう。左持ってくと思わなかったー。